Hello everyone! We are JO Boys! ということで、明けまして、おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。というわけで、日本人の文化で福袋っていうのがあるんですけど、今回は秋葉原に行って、アニメ、グッズ専門の福袋買ってきました。いやなんかさ、あの秋葉降りてすぐのさ、ラジカン、ラジカン、やばかったよね。やばかった。もうね、いきなりあったから、おーってなったよね。そう、もう、しかもめちゃくちゃ置いてあって袋が、あの何個くらいあったんだ。多分種類だけで言っても20種類ぐらい、本当はもっと秋葉原の店舗さ回ろうと思ってた、なんだろう、いきなり見つけちゃったから、とりあえず買って、あとはあそこもあって、ね、カバーなんだっけ。あーそう、カバーあった、あそこもあった。ポケモンのやつが売ってたんだっけ。売ってた、ポケモン、ね、カードゲーム専門な感じで。あーそっかそっかそっか、売ってて、うんうん、ででももうラジカンが一番良かったね、結局。そうだね、できて買いましたと、ね、はい、であとね、俺一つやる、ね、初売りっていう文化が日本にあって、はい、外国版のかな、わかんないです、ないかもよ、ないか、うん、そこでなんかジャンク品を取り扱ってたところとかもあって、そこもちょっと気になった。見てましたもん ね、そうそう、めっちゃね、久々に正月買い物行ったんですけど、うんうんうん、めっちゃ楽しかった、うん、というわけでね、はい、ちょっと現物が、はい、あります。重いで、画面だもん、やば。これ4000円しました。はい、はい、僕たちもまだ見てないでしょ。見てない。いくら分入ってるんですか。なんかね、確かだけど2万とか1万5000円、かなりコスパ良かった、ね。コスパ良かった、うん、コスパ。何入ってんだろう。ちょっと1個ずつ開けて出しちゃっていいですか。いいよ。じゃあちょっと。楽しみ。楽しみだね。いくよ。はい。ドーン。何？ああ、軽音だ。ちょっとこれはね、うん、まあ、日本だと一昔前かな。そうだね。うん、2010年ぐらいだね。そうだね、もう10年ぐらい前だね、はいはい。日本で流行ったね。日本では大めちゃくちゃ流行って、あのでも僕推しメンです。はいはいはい。みおちゃん。あ、みおちゃんっていうの。いやでもちょっと古いな。古いか。とりあえずさ、一通り見て、うん、気になるの開けて最後鑑賞会しようね。そうしますか、うん。ちょっとこれはね、まあまあこんなもんか、最初はって感じですね。じゃあそのまま行きます。次、はい。はい、次行きます。せーの、ドン。何ですかこれ。これが私のご主人です。これご主人か。え、翔さんわかる？わかる。メイドさんのやつで。はいはい、ちょっと。これはね、さらに古いよ。俺知らないっす。2005年とかじゃない。翔さんは結構わかる。わかるわかるわかる。なんか、同級生の子が借金の方かなんかでメイドになっちゃうみたいな。話で、そう、まあ可愛いっすね。あ、でも、はい、いや、いいよ。俺は結構好きだよ。じゃあちょっと次の作品いきたいと思います。はい、せーの、ドン。あ、また軽音だ。麦ちゃんだ。麦ちゃん。本当だ。これ軽音ですね。マジか。なんかあれだね。女の子ばっかり、ね。女の子ばっかだね。まあ俺は好きだよ。ドラムの子です。ドラムの子ですね。ちょっとこれも開けなくていいか。あ、そうだね、うん。ちょっと次の、これね、さっき説明しちゃったから。どんどん。結構入ってるよ。入ってる、うん、まだ、あ、こんな入ってる、まだ全然あるわ。5、6個だった。5、6個って書いてあったんですけど。いきますかね。はい、せーの、ドン。おー、来たー、これ来たねー。これは嬉しい。裏から持ってるよ。ジェルノ・ジョバーノ。すごい、なんか。うーわー、いい。いいね。ジョジョはね、いいですよね。いいね。これ当たりじゃん。当たりですね。僕たちにとって当たり。そうだね。はい。はい。これは、後ほど開けて。あ、いきますか。めっちゃあるよ。もうガンガン開けちゃおうか。開けちゃおう。あ、そんな入ってんの？入ってる、入ってる。いくよ。はい。せーの、ドン。おー、やばー。何これ。これガンダムじゃん。あ、AT3? ダブル AT3 って書いてあるけど。はいはい、はい。これは僕わからないですね。これもあれも通ってないんでわかんないですけど、もしかしたらマニアにも。ね、たまらない。いや、スポーツって可愛いよ。いやー、マジか。すごい量だ。ちょっと今ここまででこんな感じで。はーい。じゃあ次もいきまーす。せーの、ドン。何？え？これ。何？仮面ライダー。電王。電王見てました。見てた。久しぶりすぎてちょっとわからないな。これってあれですか？アニメ？いや、特撮、特撮。特撮だよね。ってことは、普通にアクターさん、うん、俳優さんを出演してると。なんかこういうのもあるんだ。いろいろあるね、でも。あるね。女の子多いな、そしたら。行くわ、次。はい。あとね、2個ぐらい。2個ぐらい。うん。せーの、ドン。ラブライダー、ラブライダー。結構これはもう定番、アイドルアニメですね。あのラブライドって日本の学生スクールアイドルの話。スクールアイドル、うん、アイドルって文化なかなか外国だと難しいけど、ね、可愛い女の子たちがね集まってステージするっていう、ね、そうやつなんです。次ラストっすね。ラストか、うん、はい、でかそう。いくよ、せーの、ドン。あー、これは嬉しい。何これ。これテスラ、テスラ。
普通に、リムルですね。シンコシンコ。リムルテンプレス。これも開けます。これは嬉しい。かわいいね。かわいい。出来良さそうです、ね。これね、このシリーズは、このシリーズは出来ですね。EXQ。なるほど。はい。わかりました。じゃあちょっとさ、こっちに並べてみようか。はい。わ、すごいね、でも。これだけ。4000円ね、めっちゃ入ってたの、ね。ちょっとこれ何個入ってんだ8個入ってます。8個も入ってんの、うん、それはすごい。4000円で8個はいいかも。でもそうしたらこれが開けたくない？あ、テンスラとこれかな。これは開けますか？開けようか。うん。じゃあ開けていきまーす、うん。せーの。ちょっと待って、これあれだ。組み立てないといけないわ。ちょっと組み立てよう。うん。オッケー。オッケー。はい、ちょっと出来上がりました。結構ちゃんとポーズもね、しっかりしてし、はいはいはい、俺回るね今、うん、でかいしね。でかいね。20センチぐらいあるし、翼の造形とかもいいですね。うんうんうん、ちょっと可愛いよりかな。あ、そうなの。もうちょっときつめ。あ、でもね、いやこんな感じ。はーいっていう感じで。いや、じゃあちょっと俺も僕の大好きなジョジョ、ジョジョ、ね、じゃあちょっと出して、これもね、組み立てていく感じなんで、組み立てていこうと思います。はい、というわけで組み立てました。はい、こんな感じです。うわ、いいね、スタイリッシュ、スタイリッシュ、ポージングがかっこいい。ジョジョ揃えたくなっちゃうよね。揃えたくなる。これはこれ5部なんですけど、今8部までやってるんで。はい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 。いや、ちょっと主人公のね、スタンド熱いですね。ね、うん、はい、って感じで4000円で、何個か、1、2、3、待って、8個です。8個か。4000で8個、4000で8個だから1個500円ってして、1個500円でこれ買えたらいい。いいね。安くない？安い。これね、正直言うと、はいはい、自分が好きな作品にいっぱい入ってるって終わった。そうなんよ ね、 ね、今回は、今この2つだね。そうだね、自分たちに好きだったのは、うん、まあ、だから悪くないけど、うんうんうん、当たり外れがあるね。ある、あるあるある。から、もし、まあ、なんだろうな、8個中ね、半分でも欲しいものが出れば、うん、当たりだね。いいかも。うんうんうん。ラブライブのやつも良かったけどね。ね、こんな、マキちゃん。そう、マキちゃんのやつも。うんうんうん。これも当たりかな、俺の中でも。ね。あと古いから、ちょっと。ちょっと古かったね。ね、うん、って感じで、正月の。正月のね。秋葉はこんな感じでした。はい。うん、ね、よかったら、秋葉へ来て行ってみてください。はい。はい、じゃあ、もしよかったら、チャンネル登録と高評価、よろしくお願いします。バイバイ。